ございます。こんにちは。反抗的だな。こんにちは。こんにちは。本日から室蘭です。室蘭は帯広にいた時に出会ったカップルがたまたま室蘭出身だったからおすすめを聞いてきたので、はい。そこのおすすめスポットを回っていきたいと思います。待っていきましょう。見てる見てる室蘭カップル見てる来たよ来たよー、我々は。はい、ということで、これから室蘭の絶景スポットからグルメまでいろいろ楽しんでいきましょう。はい、楽しんでいきましょう。それでは、レッツゴー。ゴー。お昼ご飯ですよ。昼ご飯です。室蘭といえばカレーラーメンらしいですよ。そう、これも地元の方に聞きました。ね。発祥の店が調べたら出てきたから、今日はそちらにお邪魔したいと思います。楽しみだね。楽しみですよ。クスル TV でも来てましたから。やばい、それは。めちゃめちゃ楽しみ。信用性がすごい。すごいよね。すごい。行ってきましょう。行ってきましょう。さあ、やってきました。味の大王、これ室蘭本店さんですね。室蘭はね、カレーラーメンが有名ということで紹介してもらいました。はい、そんできました。カレーラーメン。まずは日和がスープから飲みます。スープがもうほんとカレー。ちょっと薄めのね、スープカレーみたいなのを想像したんだけど、結構もうカレーだったよ。がっつりカレーだったね。うん結構スパイス効いてて。そう、ちゃんととろみがあってカレーだったね。で、この麺ですよ。この縮れ麺がね、すごいスープをよく絡むんだよね。そう、縮れ麺にとろみがあるスープだから、すごいカレーと一緒に食べられて美味しかったね。お、食べました？うなずくよね。もちもちって言いましたね。さあ、そんでこれね、わかめも入ってて、これわかめとね、カレーの相性が抜群だったね。意外とね、これめちゃめちゃ合うんだよね。うん。このチャーシューですよ。そう、ちょっと薄めのチャーシューなんだけど、このチャーシューがカレーに合わないわけがない。そんで旦那はカレー冷やしつけ麺を頼みました。さあ、まずはオンリー麺すすいですね。麺だけ吸って、小麦の風味を感じていますね。このね、麺もちもちでめっちゃ美味しかったよ。その麺のもちもち感を感じるんだったら、このつけ麺がいいと思う。あ、で、嫁も食べてますね。結構いきますね。結構な量いってますよ、これ。すごいね。そう、なんかやっぱ麺がめちゃめちゃ美味しくて、うん。麺の味をダイレクトに感じるならつけ麺がおすすめかな。うん。嫁はね、つけ麺がね、お気に入りでした。で、旦那は結構このラーメンの方がお気に入りでしたね。意見がね、分かれましたね、ここで。ごちそうさまでした。美味しかったね。いやー、結構昼前、12時前に行ったんだけど、その時はすんなり入ってたんだけど、今もう12時過ぎてから外出たらもう大行列。大行列だったの。平日なのに。なんかちょうど昼休憩だから、多分工事会社の人とかがいっぱい来てた。そうそう、作業員の人たちがすごい食べに来てた。平日でも行くならオープンが11時だから、オープンしてすぐとかの方がいいかもね。そう、11時半ぐらいまでに行った方がいいかもしれない。そして、隣に和菓子屋さんがあったので、買ってきてしまった。あの流れはさ、買うやんな。いいよね。あれ、あんなん買うよね。隣に食べてさ、絶対甘いもの食べたくなるじゃん、口が。隣にお菓子が売ってんだよ。そら食うわ。和菓子と洋菓子、ケーキとかが売ってる。私はね、美味しそうなプリン。私は、シュークリーム。170円。これも美味しそうでしたね。和菓子屋で和菓子買わないんかいっていう。和菓子もね、大好きなんだけどね、ちょっと横のプリンとシュークリームに目がいってしまった。クリームがうまそうだった。でもね、ケーキとかも売っててめっちゃ美味しそうだったね。うまそうだったよね。はい、美味しそう。いただきまーす。いただきます。うまっ。それいい。うわ、これ最高の並びだ、あそこ。うまいね。これ固めのプリンだよ。昔ながらの。いいよね。この片面が好き。ごちそうさまでした。よし。行きましょう。さあ、回っていきましょう。とっかり小岬です。とっかり小岬。はい。めっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗。この崖の岩肌が綺麗じゃないみたいな。めっちゃ綺麗。あそこに象がいるんだよね。象の顔が。あれは象の顔だよね。鼻があるし、目のくぼみもあると。わかるかな？象の顔だよ。写真に残しとくね。ありがとう。
このとっかり所っていうのは、はいアイヌ語が由来で、アザラシの岩アザラシの岩。なんだって。んなんか昔この辺にアザラシがいっぱい集まってへえ。きたからとっかり所岬になったらしい。あ、アイヌ語が由来なんだ。うん。でここは室蘭ハッキーに選ばれてるおう。景色が綺麗な場所でいす。や、ほんとここめちゃめちゃ綺麗。なんか Google マップがミスったのかわかんないけど、すごい過酷な道を行ったあれ多分ミスってたよね。絶対違うよね。今までで一番の斜面通ってきてる。何度やばかったよね、あれ。 15度ぐらいあったよね絶対。うわ45度もあったら車登れんって。ーぐらい。マジで体感でもそんぐらいあった。ほんのギリギリってぐらいやばかった。絶対ちゃんとちょっとGoogle 先生に頼りすぎずちゃんと調べた方がいいです。はい。来るときはちょっと注意してください。ちゃんとした道があるから。あるあるそう、あったあったから。あんな住宅地のね細いね急斜面通らなくても来れるはずなんだよ、うんちょっとまた違う景色がいいところもあるんで行ってみますか。行ってみましょう。多分あの子お腹空いてる。合ってる？地球岬に来たよ。もうこれは地球岬だね。見るからに地球岬でしょ。これは地球岬だわ。地球岬に来たよ。おう。さ地球岬に来ました。はい改めてさっきの場所からうんだいたい車で3分ぐらい登ったところにある。とっかり所からね。ここもね、カップルにおすすめされたそう場所。そうそう来た方がいいよって。綺麗です言ってたね。よって言ってあやべえ階段だ。おい、話聞いてねえって。やべえやべえそれは聞いてねえっそれ言ってくれよ。言ってくれよ。階段があるけど大丈夫ですかって言ってくれなきゃ。こっちはね。待っちゃうよ。じゃあなんで地球岬っていうのか説明して。地球岬っていうのはアイヌ語でチケプっていう言葉があって、うんうんそれを崖を意味するんだって、うんうんそれはうん。でチケプがちょっと日本語風になまってってチケプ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 地球地球で地球岬になっうん、急に地球になったね。た、まあ、そういう話らしいです。へえ、で地球岬のそう崖ってことなんだじゃあ。崖があるよっていう。崖岬ってこと。崖岬ってことある。なるほどね。そうそういうことになるわけですね。頑張りましょう。きついですね。頑張れ頑張れ。頑張れ頑張れ。おおお、来た。あ、これじゃん写真で見ただ。めっちゃ綺麗ね。やばいね。ここもなんか有名な場所なんだよね。そう、ここ有名。北海道の自然百選第1。第一。第1。あなたが選ぶ北海道景勝地第1。え、そして新日本観光地百選、うんヤングカップル部門、うん第1。すげえ。ヤングカップルに人気ということです。ヤングカップルに人気ということです。で若者が結構多い。多いよねやっぱ。うん。朝の我々とは違うんです。でもアラサーの我々が来ても感動しますいや、よ。めっちゃ綺麗。もちろん本当に。あの裏に函館があるらしい。待ってるよ。もうすぐ行くからな。すぐかな。綺麗だね。最高。いやマジでいいね。うん。おお。ちょっと金鳴らしに行かなきゃいけない。ちょっと金といえばね、甲府ケーキの日和ですからね。まあ今回はそんな過ちは起こさない。まだない。ん大丈夫いける？一発で仕留める。できるかな？うん、任してほしい。やろうか。よし。いける？えい。おお。今回は一発で仕留めた。音割れ絶対してるわこれ。やっちょっと耳が。これで幸せになれるよ。たね。みんなに幸せを分け与える。ありがとう。夜になったよ。おやすみ。夜ご飯です。夜ご飯です。今日は焼き鳥の一平というところを地元の人たちにおすすめしてもらったので、そこの焼き鳥をテイクアウトしてきましたね。居酒屋で食べたかったんだけど、二人とも絶対飲みたくなるから、うん。二人で飲むにはどうしたらいいか。そうだ、テイクアウトだ。そうだ。ということで、でん。でーん。いつもの札幌クラシック枕。なんか新発売されたやつ気になるから買ってみた。はい。乾杯。お疲れ。うめえ。美味しい。
美味しい。ジュースみたい。うまー。これはうまいです。さあ食べましょう。いただきます。さあ何から食べますか？悩むねこれ。豚じゃない？豚だね。さ、なんか焼き鳥って言うけど名前は、豚が多いんだよね。そう、豚が結構メイン。こちら精肉。豚肉だね。乾杯。乾杯。いきます。うまっ。柔らかくない？うまっ。うわ。日本一周の旅が今日で終わりとなりますが。おいおいおい。あれ？やばい、もうこれうまっ。玉ねぎ。うまっ。これ間挟まってんの玉ねぎが。うまっ。テイクアウトでこのうまさ。焼きたてもっとやばいじゃん。やばい。店で食いたくなっちゃうこれ。それ店で食べるにはやっぱホテルを取らないといけないからさ。そうね。車の場合はさ、もう争奪戦じゃん。そう。どっちがっていう。めちゃめちゃ同時だった今。シンクロしたよね。室蘭の名物らしいんだけど、このうずらの卵の殻付き。そう、殻付き。生のうずらの卵を串にぶっ刺してそのまま焼いてるらしくて、でその殻ごと食べれるんだって。初めてなんだけど。怖い。いけんのかな？正直怖い。いただきます。うまっ。普通に中は茹でてあるうずら、みたいな感じ。いや面白い。いけるわ。美味しくない？殻って食べられるんだね、うずら。美味しいこれ。美味しいね。不思議な感じ。いや最高だわ。室蘭の最後にふさわしいね。この旅してで思うのがさ、室蘭とかもさ、多分ちゃんとこういう旅じゃないと来なかったと思うんだよね。観光で2泊3日とかでさ、社会人時代は休み取れないからさ、ルート的にも来づらいから、北海道行こう、どこ行く、室蘭ってなかなかね。そうならないから。まずマップルに載ってないし。そう載ってなかった。北海道のマップルに室蘭は載ってなかったから。びっくりだよね。下調べしようと思ってみたらいなくない？何も事前情報がなくて、それこそ帯広で出会ったカップルにおすすめいろいろ聞いて今回来ることになったから。そこで出会ってなかったらもしかしたら私らもそんな重き置いてなかったかもな。ほんと泊まるだけだったかもしれないけど、しっかりとね美味しいご飯食べて観光もできたから、ほんと感謝だね。ほんと感謝です。ありがとうございます。でもこうやってなんか人との出会いもあっていいよね。いや本当に嬉しいよ。嬉しい。それでは皆さんご一緒にごちそうさまでした。室蘭ももう終わりですね。終わりだね。日本一周出るまで、北海道の室蘭って場所があることすら知らなかったんだけど、いざこう来てみるとね、めっちゃ美味しいご飯がこんなにあったりとか、景色がすごい綺麗な場所があったりとか、あんな海綺麗なんだみたいなね。めっちゃ綺麗だった。ぜひ来てほしいね。いや来てほしい。本当に焼き鳥も美味しかったし、カレーラーメンも美味しかったし、室蘭皆さんもちょっと興味がある方はぜひ来てみてください。はい、というわけで、今日の動画は以上となります。一日室蘭を観光してすごい楽しかったです。せーの。この動画いいなと思ったらなんで急に一緒にやり始めんの？今までにしたことないこと急に始めないでよ。何せーのみたいな。一回もやったことないせーのは合わないよ。落ち着いて笑っちゃうからやんの。せーの。この動画いいなと思ったらもういいよ、もう言わなくて。この動画いいなと思ったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。最近日和がインスタを頑張ってるので、インスタの方のチェックもしてくれると嬉しいです。こんなですけど。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。